やっぱ、任天堂さん自分の商品に対してはかなり高いな、値段。任天堂さん自分にどんだけ、あれ、値段かけようと思うんだろうな。しかも古いなんかめちゃくちゃいいやつばっかり、値段高い。今回はこんぐらいしようか。ちょっと一回戻って、ちょっと連絡して。うん。疲れた。疲労が。無事帰ってこれました。20% 返済。出返したぞ、お前ら。まだ余裕やんけ、時間に、おい。あ、おい、敵や！出せ！言い忘れてましたけど、僕は、編集する気、全くありませんので。ほら、編集って、だるいやん。もう変な時はおらへんな。うわぁ、いた、あいつ！うるれ！もう、あの、怪物倒した俺にはもう、怖いもんないぞ、アホ。お宝反応。おお、これお宝反応か。あ、わかった。この、ベゴニアっぽいやつやろう。うわぁ！間があったぞ。ちょ、お前ら帰ってこいって、マジで。ちょ、なんでお前ら帰ってこいへんねん。お前、シャラならへんぞ、それは。あ、コガネムシや。出せ！なると？第二のボス。全集合！敵やー！もうこいつら、もう怖ないな、全然。もう一瞬で殺せるからな。敵、うわ、また来た。おお、消えた。お宝今ゲットできへんってことかな。まあいっか、もう2000円持ってるし、1個ぐらいなくてもええねん、お宝ぐらい。お宝1個2個でな、そんなケチケチしちゃったら、もうシャレにならないか、お前。大いなる心で持ちなさい。よし。みんなしまおう。大切なピクミンやから。今こんだけでいいわ、もうあんま時間ないし。20匹増えた、今のすごいな。よし、行くぞお前ら。なんかないかな。あいつちゃんけ、また。あ、もうないんちゃう。あ、もう、あれだけか。ボスやってな、やっぱ。じゃあ、ボスは1体しかいへんから、もうないんや。え？悪い予感がする。どうしよう。消え、消え。ああ、ちょ、どうした、どうした、どうした。頭が燃えてる。え、オッケー。ね、ふえ。オッケー。危ない。オリマさん、ルイスさん、まもなく日が暮れます。ピクゼル隊列を集めてください。どうしたどうしたどうした。夜行性原生生物が凶暴化してる。嘘。わかりました。はい。はい。隊列いるピクは夕方には自分で乗り込みます。了解しました。はぁ、あれ？一匹ぐらい見てみたい。ちょっとだけ。お前は、大いなる、もののための生贄となった。あとは頼む。なんかさっきからピヤピヤうっさいな。どこやねん、お前ピヤピヤ言うとる奴らは。右の方が聞こえんぞ。あっちの方かな。なんか、電気伝わってる。お宝センサーであれどうにかいけるんちゃう。あ、
お互いのセンサーって、ああいうやつが敵かどうかを調べるってことか。めっちゃ性能高いな。ってこと、あそこ、今結構ちょっと動いてるってことは、あれお宝？あいつこそお宝。お宝、偽物お宝みたいな。いやー、実に面白いな。よし、お前ら、偽一匹だけやな、今回は。よし、行くぞ。さて、奴はどういう美しい最後の死を遂げるのか。ありがとう、俺の好奇心に付き合ってくれて。いや、うわー、いや、あー、まあ自分でやったんだけどね。よし、今日は十分やった。稼いだお金200,300,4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 00,
パパパラパパ。じゃあ、今日はこんぐらいにしましょう。また会いましょうね。バイバーイ。トゥルトゥルトゥル。